さあ、ご無沙汰しておりました。始まりましたね。お久しぶりでございます。お久しぶりでした。はい、インザーボディースランボイズ。1ヶ月ぶりですって。あー、はい、いいペースじゃないですか。はいはい、今年入って、3回目。おー、いい、もう。なかなかいいペース、ペースで。ちょっと前の UWF とかね、リングスのペースと一緒ですよ、これは。そうですね。はい、完全にもうガチンコ的な。はい、月1のね。月1の興行になっておりますけど、まあ、なかなかね、ちょっとそのスケジュールとかいろいろね都合があって、はい、ご迷惑かけてますけど、まあその分できる時はね、こういい話を、そうですね、たっぷりと濃厚なやつを、はい、お聞かせしたいなというふうに思ってますよ。今日は濃いのを逸れてますんで。そうですね、はい、結構キヨンさんも濃いなんか、はい、ものを持ってきてくれたみたいなんで、はいはい、僕もちょっとそれ楽しみにしたいと思います。任せてください。はい、ありがとうございます。今日はね、川上彰さんがやはりちょっとももクロちゃんサイドでお忙しくされてますので、はい、ツイッターとかでもつぶやきましたけども、今日は僕と木野さん2人で、はい、進めていきたいというふうに思ってますけども、ギャラリーの方も結構来ていただいてですね、もうもう結構なレギュラー陣がですね、来ていただいて、もう常連さんがさすがに私も顔覚えましたよ、皆さんのね。ちなみに今日初めていらっしゃったって方いらっしゃるの？いらっしゃいます。あ、いる。いるんだ。ありがとうございます。ありがとうございます。ね、野郎ばっかりですけど。ねえ。本当にですね。なぜ？ねえ。本当ですよ。この間岡田和親が来た時とか、はい、健太が来た時とかと、はい、全く違いますよね。ねえ。もう見事に野郎ばっかりですけども。男性は皆さん何を目当てに？本当ですよね。何を目当てに来てるのかも分かりませんけども、はい、まあ本当にありがたいことです、こういうね。そうですね。皆さんに支えられて、もうね、さっきも話聞いたんですけども、はい、まあ元々はももクロちゃんのねご縁で仲良くさせていただいてるファンの方々なんですけど、はい、なんか僕らのラジオを聞いてすっかりプロレスにハマっていただいて、佐伯さんって今度4月20日調布アリーナで世界プロレス協会ありますよっていうそれ言われてもねミスモンゴルが待ってますよとか、僕が今一押しのカジトマトも出るんですとかね、はいはいはい、ちょっと多分ちょっと前まではそんなプロレスのことご存じなかった、ね、方々だと思うんですけども、今やすっかりそういう方ででもね、うん、ちょっと言わせていただくとですね、うん、ちょっと攻める方向間違ってますよもう少しベーシックなところからいきましょうよねえ、すごいところから攻めてますよね。カジトマトから行く必要はないですそれはあくまでももっと、ね、上の段階だと思いますので。そうだけどね、だから今度は、まあね、メジャーの方も、ね、目向けていただいて、新日本から、ね、全日本から、レッスルワンから、うん、ノアからね、はいはい、いろいろまあありますけど、ありますから、ね、うん、でこの間ちょっと DDT の高木三四郎さんと、はいはいはい、から男色 D のさんとちょっとお会いする機会があったんですよ、うん、あら、どうしたんですか。いやちょっととある番組で、はい、ちょっとご一緒する機会があって、非常にですね、お話一回してみたかったんですけど、はいはい、長い時間お話しすることができて、はい、彼らのメンタリティとかですね、まあ、方向性とか、はい、いろいろ伺って面白いなと思ったので、うん、ちょっと DDT にものすごく興味を、まあ、前からあったんですけど、はいはい、改めてちょっと興味を持って、はいはい、うん、DDT なんかもね見ていただくと面白いですよね、うん、今も勢いありますから ねだってあれでしょ、どこだっけ、両国だっけ、両国とか武道館もやってるんだよね。やってます ねで今度なんかあれでしょ、埼玉スーパーアリーナを今目指してるんでしょ。目指してるという、すごいよね、うん、やっぱ高木三四郎さん頭いいというか、うん、非常にクレバーな人で、うん、僕もびっくりしたんですけど、はい、まあ、プロレスの話でも今日たっぷり、そうですね、できるの、大丈夫ですよ、大丈夫、はい、いろいろ、ね、見繕って、はいはい、用意してくれてるんですね。そうですよ、ね、ありがたいことで、はい、なんで今日は川上さんもいないし、僕と清野さんだけなんで、非常にコアな、ちょっとさっきも言いましたけど濃厚な、はい、グダグダな、うん、感じしていきたいと思いますけども、すごいざっくりな質問で申し訳ないんですけど、はいはい、最近はどうでしたものすごいざっくりしてましたね。ごめんなさいね。僕の最近です、近況ですか、うん、いやもう最近はあれですよ、もう一番大きな出来事といえば、はい、この間の日曜日の夜でしたっけね、うん、テレビをつけたら佐々木敦則さんがお出になっててこれに釘付けでしたね。そっち行きますか。はい、これ一番最近の大きな出来事で。あ、まああれはね、お恥ずかしいですね。クロスロードという、はいはいはい、番組で
特集していただいて、いやあのね、国立競技場を見に行った時にですね、はい、僕まああの佐々木さん の, あの、ね、調整タッグのすぐ後ろの席に座っていたわけなんですが、うんうん、まあ、佐々木さんの後ろ姿が見えるわけですよ、うん、でその時に佐々木さんの前にカメラが、うん、あれと思って、もうその時実は気がついたんですよ、あ、おかしいぞと、普通ないじゃないですか、ないない、だからあらと思って、あ、うん、なるほど、うん、でちょっとスタッフの方に聞いたら、あ、そうですかやっぱりということで、うん、そこからちょっと気はもうしてたんですけども、はいはい、あの見ましたよ、非常に面白かったですね。そうですか、わあ、なんかちょっと 嫁まで出ちゃってですね、いや、ねえ、嫁と息子をまで自宅までちょっと出ちゃって、いや僕でもあれですよ、はい、ぶっちゃけあの、うん、一番びっくりしたのは、うん、あの番組の中で、うん、佐々木さんの家が広いこと、いや広いこと、これに一番びっくりしました。広かったですか、広い、どういうこと、広い、佐々木さんの家が広い、テレビがでかい、ソファーが大きい、マスカラスの家かっていうぐらい僕はびっくりしましたよ。いやいや本当にそうでもないんだけど、いやいやいや、ちょっとどう、うん、ちょっと、もう本当家に一番俺がびっくりしましたよ。ここに、はい、いやいや本当っすか、なんかね、あれ撮ってくれてる会社が D コンプレックスさんの制作会社で、はいはい、僕よく知ってる制作会社で、はい、それで撮ってくださったディレクターさんも実はもう僕の大先輩に当たる方で、あ、やっぱり、いや僕あのクレジットを見た時に、はい、あれと思ったんですよ、はい、あの香川春太郎って言うんですけど、はい、実はこの香川春太郎さんは、まあ、僕よりもだいぶ年も先輩で、うん、もう巨匠なんですよね、あの特にバラエティー界で巨匠の方で、でね、もうプロレス格闘技大好きなの。いやもう存じ上げてます、知ってるでしょ、いやもう春さんね、はい、で俺があれですよ、初めて大学出て AD になってついたディレクターっていうのが3人いるんですよ、はい、で1人が堤幸彦、ね、映画監督ので、もう1人が K-MAX っていう制作会社の工藤博之ね、はい、あのサザンオールスターズの桑田さんがあの工藤ちゃん工藤ちゃんって言ってる、はい、工藤広い、後に K-MAX ですかね、そうですね、はい、そうですね、あの工藤ちゃんいっぱいいっぱいっていう意味の K-MAX って会社なんですけど、はいはいはい、K-MAX の社長と香川春太郎、はい、この3人に僕は AD について勉強して、バラエティってものを勉強して、あのいろいろ教わったんですけど、その香川春太郎さんに今回撮っていただいたんですよね。なんか不思議な感じですよ、だから巨匠っていうか先輩が、ね、こうカメラ持って自分で、はい、いや佐々木さんどうですかみたいなこと言われる もうこっちも恐縮するわけですよ。そうですよね、はあ、変なのみたいな感じでリラックスできないですよね。できないできない、だから逆になんかすごい待ってくださってるんですよ。僕もライブ終わってから、はい、国立競技場のライブ終わってから、はい、まあこっちで打ち合わせして、あっちで打ち合わせしてって相当やるわけですよ、はいはい、それで、ね、1日目が終わって、多分僕の感想を取りたかったんだと思うんですけど、はい、僕もいろいろ直しがあったり、いろんなことであっち行ったりこっち行ったり、はい、メンバーのとこも行ってあんだりして、もうぐちゃぐちゃって、もう多分ねライブ終わってからもう2時間ぐらい僕バタバタしてたの、はいはいはい、だけどずっと待ってるんですよ、ですいませんとか言いながら大先輩を、春さんを、うわでもちょっとごめんなさいっていう状況、翌日のこともあったから、はいはい、でそんな感じでものすごい気使ってですね、春さんのですね、あ、はい、そうですか、じゃああれは春さん演出になるわけですか。そうで構成を作られている中本さんっていう構成作家、はい、女性の構成作家でも大ベテランなんですけど、中本さんのことは僕知ってて、うん、ただ中本さんがそれをやられてることは知らなかったんですよ、うん、でオンエア終わってから中本さんからメール来て、いや実はあれ私だったんだよなんて、でーみたいな、だ割となんか知っている、まあ、僕のこと知ってくださっている方々が、はい、なんか周りで作ってくださった感じがあって、そうですか、だからなんかいろいろ春さんも撮ってたんですよ、僕のことずっと追っかけてきて、で、はい、まあリハーサルとかもずっと来てて、はい、どこだっけ、フロムチューブとかにもオープニング撮影、はい、オープニング素材撮りを国立で流す、もうとかにも来て、朝早くから、そうですか、そうで国立競技場とかにも見に来て、撮りに来て、で結構なリハーサル来てくれてて、で僕もまあまあ一発のディレクターなんで、まあどういう素材に対してどうつなげるのかなみたいな興味はあったんですけど、はいはい、
ただまあ自分のことなんで照れもあるしあんま深く考えなかったんですけど、いやむちゃくちゃ上手に作っていただいたっていう感謝ですね。いやね、当然作り手というかテレビ作ってる人ですから、わかるじゃないですか、これが普通のね、やっぱり人とはちょっと違うところで、密着番組をどうね撮ったのをどう編集するか、どうやってまとめるかっていうのは、やっぱり気になるところでしょうね。いやもう散々自分が作ってきた立場だから、散々密着して、で30分のドキュメンタリーとか1時間のドキュメンタリーとかやってきた立場だから、ただ自分だったらこういう音が欲しいなとか、こういう流れにしたいなとか、オチをこうしたいなとかってなんとなく あるんですよ、で、まあ、僕がももクロと出会って、でまあ、テレビディレクターでありながらそういうライブ演出をやっているっていうところの、まあ、面白さというか、で香川春太郎自身がテレビディレクターなわけですよ。そうですね。でインタビューありましたけど元広監督、元広克行さんもテレビディレクターなんですよ、でやっぱテレビディレクターはテレビディレクターが好きなんですよ。で映画監督とか例えばドキュメンタリーばっかり撮られてる方とか、まあ、いろんなこう表現される方がいるんですけど、テレビディレクターってすごいこうなんかプライドがあるというか、テレビディレクターはテレビディレクターしかできないスキルがあって、やっぱテレビディレクターってのはすごいんだよっていうのを、元弘さんもずっと言ってるんですよ。いいですね、戦闘竜みたいにね。そうです、相撲は強いんだよって、っていうテレビディレクターっていうのはすごいんだよっていうのを元弘監督はずっとおっしゃってて、で香川さんも僕に話をくれた時に最初にそれを言ってくれたんですよね。テレビディレクターが要は動かしていくというか、テレビディレクターって実は何でもありなんですよ、音楽もやるし、ドキュメンタリーも作るし、何かのきっかけで例えばイベント演出もしたりもテレビディレクターするわけですよ、かといってドラマも撮るし、まあね、いろんなこう特にバラエティやってる人間は何でも嫌ですから、でそういうスキルっていつの間にかいろんなものに多様化して、いろんな部分でこう使える技術になっていっているんですけど、なかなか見えないですよね。なかなか見えないですよ、便利屋で終わっちゃったりするから。でも元弘さんも香川さんも、テレビディレクターってすごいんだよっていうのを見せたいんだって言ってくださって、で香川さんは今回それでテレビディレクター目線で作ってくれたんですよね。なるほどね、はあ、だから今こう、まあ、ももクロちゃんやらせてもらいながらも、こういうももクロのライブやらせてもらいながらもこういうテレビ作ってるよとか、まあ、竹山さんとかね、設楽とかインタビューなんか撮ってくれてたみたいだけど、まあ、そういう意味ではねすごくね嬉しかったですね。テレビディレクターっていうのを認めてもらったっていうか、テレビディレクターってあんまスポットライト浴びないじゃないですか。あーですかね、まあ、映画監督とか、作家とか、まあ歴史ですねそれはね、やっぱり長いから。そうす、ね、映画とか作家は、ね、はい、はい、テレビディレクターって50年ぐらいでしょ、だって歴史でいうと、そうだね、テレビの歴史が、そう、はい、だからスタッフなんですよね、スタッフだからスタッフで割っちゃうことがあって、でまあテレビ好きなねファンの方とかで、例えばもう俺大親友なんです、マッコイ斎藤っていうね、バラエティーのもうあれですよ、もう今天下取ってるような男がいますけど、そういうこう例えばテレビ東京の佐久間さんだとかね、そういうこうやっぱバラエティテレビ朝日の梶さんだとか、やっぱバラエティ畑でトップ取ってきてる人ってものすごい実力者だし、いろんな多分ことできると思うわけ、だからでもなかなかスポットライトは見にくいんだけど、本当に今言ったマッコイとか梶さんとか佐久間さんとかぐらいしか注目されてない中で、まあある意味テレビディレクターってすごいんだよっていうのをちょっと香川さんが描いてくれたのは、ちょっと褒めすぎなところもあるんだけど、嬉しかったですね。やっぱりね、そういう、自分の職業に対するなんかこうね、そうなんです、誇りというか、そうなんですよ、そういうの確認できますよね。そうなんです、水曜どうでしょうの、藤村さん、はい、それから嬉野さんと香川のさぬきフェスティバルで、元弘さんのイベントだったんですけど、呼ばれて、その藤村さんと嬉野さんと、まあ、食事をする機会があって、でやっぱり彼らも尊敬すべき先輩方なんですけど、やっぱ彼らも言ってましたね、やっぱテレビディレクターっていうのをもう少し、なんだろうな、
実力があるところをやっぱりもっともっと見せていきたいっていう、はいはい、だからそういう意味ではなんかこう波長があったなみたいな。だから香川さんはありがたかったですね今回ね。だから別に僕そこまでそんな持ち上げてくださる必要ないんですけど、あのテレビディレクターいっぱい頑張ってる若いやつだとかもいて、でもなんかこうテレビディレクターってなんかちょっと今元気がないというか、なんかあのなんだろうな、昔テレビディレクターって憧れられてた時代とかあったじゃないですか、はいはい、業界がこうもてはやされた時期があって、うん、広告代理店と、ね、テレビディレクターとなんとかっていう、うん、でも後々こうテレビディレクターなんて AD なんてのは特に 3K で、はいはい、ね、汚いなんだ、きついきつい、きゅうりやすいみたいな、よくわかんない、はい、そういうのがあって、はい、もうなんだってなってもう下の方に下って、うん、本当にやりたいやつ、うん、本当にこう夢があるやつっていうか、そういうやつらしか集まってこなくて、うん、でもそういうやつらもなかなかこうトップ取れないようなこう厚みがあって、はいはい、だからスポットライトなんか全然浴びないというか、うん、別にスポットライト浴びる必要ないんだけど、うん、この仕事がいい仕事なんだよとか、はいはい、あのやってみたいなとか、うん、若いやつらが、うん、思うそのなんかチャンスになればいいなと。最近目指す人多くないんですか？あのね、違うんだよ、あの僕だってツイッターとかやってるじゃないですか、はい、ツイッターとかやってると、あの僕アツノリンって言われてるんですけど、はいはい、あのアツノリンみたいなあのステージ演出家になりたいですとか、はいはい、どうすればいいですかっていう結構質問とか来るんですよ。でも僕ステージ演出をやってますけど、あのそこまでベタベタのステージ演出家じゃないし、はいはい、で舞台演出の心得とか、うん、そういった舞台をずっともう何若い頃からやってきて、舞台用語とか別に持ってないし、はい、何かって言ったらテレビの人間なんで、うん、でテレビの人間がテレビのエッセンスを持って舞台をやってるだけなので、うん、特殊な例なんですよ僕なんか、うんうんうん、だからもっともっとずっと例えばステージでもう舞台畑で、うん、例えば舞台監督とかいろんなことでやってらっしゃってる方いっぱいいるん、はい、僕なんかもう手の届かないようなもう仕事量とスキルを持ってる人たちいっぱいいるんですけど、うん、でも僕はもうなんかあれだね、ミュータントっていうか、はいはいはい、なんか突然変異的なところがあって、はいはい、でなんだろうな、本当に川上さんがそういう道場を作ってくれたのも、うん、あるんですよね、うん、あの佐々木さんのやりたいことを、佐々木さんがやりたい演出を、はいはい、佐々木さんのままでやってくださいみたいなことを言ってくださったんでね、はい、うん、だからあの僕そのクロスロードのインタビューでも言ったんですけど、ああだったら自分のやりたいようにやればいいなと思ったから、うんうん、自分ができることをステージでやっただけなんですよ、はいはいはい、だからステージ用語とか持たなかったし、うん、あのステージ脳みたいな、うんうん、ステージ頭みたいな、はいはいはい、そういうようなものも持たなかったから、うん、多分スタッフは大変だったと思うんですけど、うん、でもそこに合わせなくて自分のやりたいようなことをやっているから割となんか得意なパターンじゃないですかね、うんうん、でもやっぱりテレビ演出っていうかテレビディレクターっていうものにやっぱ誇りを持って今もいるから、うん、はいはい、そういう感じで今やってますね、うん、で話がその戻るとやりたいっていう人は多くないんですか？やりたいっていう人だからおそんなに多くないんじゃないかな、多くないんですか、でもどうだろう、やっぱ分かってないよね、分かってないから、うん、だからその例えば側を見て、なんかちょっと華やかだなとか、はいはい、かっこよく見えるなとか、あるけど、あれはもう本当に切り取った側面であって、うんうん、あれの100倍もう血を張って泥を舐めているわけですよ。まあね、あの見えないところでやっぱ大変なわけですよ。もうね、もう見えない方が大変なわけですよ。エンターテインメントはそうですよ。そうですよ、うん、うちの会社にもやっぱ若い子履歴書来るんですよ、はい、で取るんですけど、はい、やっぱ1週間ぐらいで、なんかちょっとあのおかしくなっちゃうっていうか、はいはい、ちょっとついていけなくて、はい、やっぱり辞めていく子がやっぱ多いですよね。やっぱギャップがありますからね、うん、だから、どんどんやってみたいと思ってほしいし、でもやってみたいっていうだけじゃなくて、はいはい、本当に好きじゃないと、うん、ダメですね。人を喜ばすことが好きじゃないとダメですね、うんうん、だからその技術的なノウハウとかスキルみたいなものは誰も俺だって最初から持ってるわけじゃないから、はいはい、何がいいかっていうとやっぱ多分好きっていうことと人を楽しませたいとか、うんうん、
何でもいいですよ。なんか人をびっくりさせたいとか、うん、人を笑わせたいとか、うん、だからそういうことのやっぱこだわりがないと、うん、なんか華やかそうでかっこいいなみたいなことだと多分続かないなっていう、うんうん、ぜひちょっとそういう思いを持った人に、ね、現れてきてほしいですよね。でまあちょっとやっぱテレビ業界が今手薄になってるっていうか、はい、あのちょっとなんか弱い感じがあるかな。だから なんでなんですか。やっぱテレビが見られてないっていうことなんですか。だから僕なんかがその感じてるのはやっぱテレビで実力持った人たちはやっぱテレビを出ちゃうよね。あ、そうですか、うん、映画に行くし、はあはあ、例えば作り手の話ですか。うん、作り手の話、はいはい、で舞台行くし、はい、CM 行くし、はい、だからやっぱり なんだろうな、テレビをずっとやり続けることに、はい、なんかモチベーションがなくなってきちゃってるじゃないかなっていうか、なんかそういうのが感じ、あ、このまま俺テレビいてもちょっと自分のやりたい表現が、ね、できないなとか、もちろん 数字視聴率のこともあるし、はい、いろんなスポンサーのこと も、まあね、とかこともまあ、ある編成のこととか、ね、あるじゃないですか、ね、だからやっぱりすごいがんじがらめの部分もあるから、うん、そこに辟易して出てってしまうっていうパターンもあって、うん、やっぱ僕が若い頃はやっぱそういう発想がある人が多かったですね。テレビで地ならしして、うん、あの体力つけたら CM 行くよ、うん、俺は映画行くよっていう人がやっぱ多かったですね、うんうんうん、実際でも佐々木さんもどうですかこれからは。僕ね、僕テレビはやりたいんですよ。テレビはやり続けたくて、あのただあのなんかこんなあれですけど、好きなことをやりたいっていうか、はいはいはい、自分のやりたい番組を作りたいな、もういいじゃん、もう俺47になったのよ、はい、4月7日で、はいね、はい、あ4月8日か、4月8日でなんで間違えるんですか、自分の誕生日を7がちょっとかぶってて、はいはい、4月8日で47になっちゃったのね、はい、あれちょっと考えてみたらさ、もうあと13年とかしたらさ、はい、あれじゃもう普通だったら定年のさ還暦、還暦とかなわけじゃん、まあ、今みんな若いからあれだけど、昔のレベルで言うとさ、はいはい、あれじゃない。でじゃあ13年ってあっという間じゃない、はい、もう俺らぐらいの年になっちゃうと。いや本当そうですよね。今2014年でしょ、はい、13引いたら2001年じゃん、はい、K-1 ワールドグランプリで言うとマーク・ハントが優勝した年だね。マーク・ハントが優勝したのって俺目の前でもうついこの間の話だけど、確かに俺にとってみたら確かにね、マーク・ハントが優勝して今までの時期を過ごせば、え、俺60になっちゃうのみたいな、うん、いいですね、その物差しがマーク・ハントっていうか、ね、オーストラリアでね、はいはい、なんかすげえ強いのが出てきてて、あれよあれという間に決勝でフランシスコ・フィリオに勝って、うんうん、優勝しちゃったんですよ、 K-1 ワールドグランプリ。そうですよ、サモアの怪人ね、サモアの怪人、はい、だからもう、あ、13年ってあっという間だなと思うと、うん、あ、じゃあこの13年を大事にしないといけないななんて、うん、はいはい、やっぱ思うわけですよ、はい、去年はあもうこの14年を大切にしなきゃいけないってやっぱ思いましたよ。だからやっぱり残りの自分のこう、ね、はい、体力と、うん、あれを考えた時に、はい、もう行ってもいい時期だなって、なんか変なその天狗になってるわけでもなんでもないけど、はいはいはい、残りのこう自分のパフォーマンス人生というか、自分をこう表現していく中でまず一つ60っていう区切りがあって、はいはい、でまあ、60超えてからもう多分僕は必死に働き続けるでしょうけれども、はい、でもまあ60っていうのが一つのこうなんか、線としてあって、うんうんうん、でそこまでにじゃあ考えた時に、じゃあ今残り13年でテレビをやるんだったら好きなことをやりたいなと思って、まあ そうですよね、そういう風にさせてもらえるのが一番ありがたいなっていうことですよ。いろいろ今オファーもいただくんですけど、うん、やっぱりやりたいことをやりたいなと思ってて、まあ、そうですよね、はあ、だから今竹山ロックンロールっていう、竹山くんっていうのはもうなんかもう悪友みたいな状態です。僕と竹山とか、はい、バナナマンの設楽とかっていうのはもう本当にもうずっとやってきてる、うん、ザキヤマとかね、はいはい、悪友みたいなもんなんで、まあ、奴らと楽しくできるんだったらやりたいなとか、本当生意気な言い方で申し訳ないんだけど、うん、でもなんかそういう風にやりたいなと思って、でももクロもそうですよ。ももクロやっぱ自分の全勢力を注いで、うんうん、まあ、あの加賀美さんと一緒に石川由美ちゃんと一緒に育ててきた子たちだから、はい、やっぱりこの子たちがやっぱりね、あの一緒にずっとやっていきたいっていうのもまああるし、はい、そうなるとあんまりこう自分のこう今もうなんか縄張りを広くしていく時期じゃないかなと思って、うんうんうん、だからやりたいことをやろうかなっていう感じですよね。あ、
なるほど。いや、このお話は僕にとっても参考になりますね。ああ、そうですか。なんかね、そんなまあね、対して年が7個はい、だから7年後僕も同じことを思うんでしょうね、やっぱね。そうですよね、だからね、40も半ば差し掛かってくると、うん、そう感じるようになるからさ。ですね。うん、もうやっぱ45の時思ったもん、あと15年みたいな。確かに、やっぱ60ってなんかあるじゃん、男の中一人ね。いやいや、もうね、あれ年金って今65か、でもちょっと前までの60でしたからね。そうだよね、だって今あれよ、もう大企業なんつったらもう55ぐらいで定年ってありますよ。そう、早期退職とかね、あるじゃない、とわあ、そんなんだったらもう俺残りわずかだなとか思うと、じゃあ全力でやりたいことやろうなっていう、まあそういうおかげさまでそういうね状況に今入れるのはありがたいっていうのも実はあって、はいはい、いや、いいことじゃないですか。そうですよ、だから、まあ、ちょっと今言えないんで、この間ボクシング見てきたわけ、はい、あの後楽園ホールにちょっと、あの誘われてね、はい、で、もう見てきたので、今俺ボクシングって実は生で見たことないんでね、はい、あのちゃんとしたのは、はいはい、なんか一回世界戦をちょっと遠くの席からちょっと見させていただいてぐらいのことしか、はい、あのなくて、はい、もうボクシング面白いなって思ってて、でなんとなくこうボクシングに今興味を持って来てるかな。ちょっとヒントね、これ。おうん、なるほど。ボクシングいいな。で、あの八重樫さん、はいはい、とあのツーショット取って、はいはいはい、あの世界 WBC フライ級、はい、チャンピオンと、世界チャンピオンとツーショット取って、おあのモモクロのこと知ってましたよ、八重樫選手。知ってますよ、モモクロ。で僕のこともちょっとなんかやってくださいよみたいなあら言っていただいて、そういう話結構多いんじゃないですか、ね、いや、まあそうですねいやでも言ってくる人多分多いんですよ。すごい八重樫選手も気さくないい方でですね、はいはいはい、だからなんかボクシング面白いなと思って、で今村田亮太さんとか、はい、いいですね、うん、最もこのスポーツの中でストイックと言われるボクシングをですね、そうですよ、佐々木さんがどうこの、そうですね、ね、まあ本当に何かやらせていただくチャンスがあれば、でも K1 そして新日本プロレスと来て、はいはいはい、まあ、ももクロちゃんを挟みながらも、はい、でボクシングっていうのはちょっと何か夢がありません、ですね、僕が多分他のアーティストさんとか、例えば曲だったら他のアイドルさんとかを、例えば演出とかってするっていうのは、多分絶対ないと思うんですよ、うん、僕も多分やらないし、うん、僕はももクロちゃんしか考えてないから、うん、だけど僕がももクロちゃんやりながらボクシングやるのって面白いじゃないですか、うん、ボクシングとか他の格闘技とか、はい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 、だからなんかそういう風になんか広がっていけば、新しいファンも、僕がボクシングとかやったら多分皆さん見に来てくれるんですよね、うん、あの来てくれるってさ、もうそう言われたら ね来る、来てよ、今断れない状況ですよ、ね、これ、はい、でもやっぱボクシング面白いから、本当にこれからボクシング来るなと、うんうん、魅力的な選手もいる、そうですよね、うん、だから、はい、なんかちょっとそういう自分ができる楽しいことをできたらいいなっていう今風にすごく思ってます。生意気に取らないでください、はい、もうちょっと僕も残り13年しかないと思ってください一応現場でバリバリやれるのは、はい、60過ぎたら若いやつ顎で使って、はい、おいお前よってうるせえあいつうるせえよっていう陰口叩かれるようなおっさんになると思いますけど、はいはい、でもあと13年はちょっと現場でこう血を張り血を吐い、泥を舐めやっていく覚悟ですよ、ね、これさっきも言いましたけど、そのテレビディレクターってその歴史があんまりないんで、うん、そうなのよ、60歳以上の方のモデルケースっていうのはないよね。あります、やっぱないですか。多分テレビの歴史で言うとないんじゃないですかね、はい、皆さんプロデューサーになられますよね。そうですね、うん、だディレクターにはならないのまま60過ぎてやる方って多分そんな存じ上げないですね、あんまりね、はい、なのでまあそのあたりね、未踏の地ですよ、だからまだ誰もね、そうですね、踏んでないとこでも、そうそう、はい、ネバーエンディングアドベンチャーですよ、一つのですよね、そうそう、もう、はあ、決して終わらない旅ですよ、終わらない旅にちょっとこれから向かいますかじゃあ一緒にどうですか。いや、ぜひぜひ一緒に行きましょうよね。ボクシングもやりますよね、え、はい、そうだよね、はい、お互いね、はい、ずっと格闘会場でね、そうですよ、もうやってきた中でもね、はい、頑張りましょう、やりましょうね一曲いっちゃう、いきますか、ずいぶん喋ったね、はい、35分喋ったけど一曲いきたいと思います。キング宮本が今日ですね来るかもしれないけど来れないかもしれないみたいなふわっとした状況でございます。キング宮本も忙しい、はい、
で、そんなキング宮本が今日流していいよというふうに許可が出ました。これもしかして5月8日お発売新曲泣いてもいいんだよ出たフルで聞かせてくだ聞いてください。はい、聞いていただきました。5月8日発売のですね、うん、泣いてもいいんだよ。これ誰作詞作曲か知ってる？いや、もちろんですよ。あの天下の、はい、はい、っていう嘘ですよ。分かってますよ、ね、中島みゆきさんですよ。そう、はい、中島みゆきさん、いい曲です。どうですか皆さん、いい感じですか？これはあれですか、これから皆さんこうコールとかそういうのを作るんですか、こう皆さんで、はあ、これコールっていうのはこう自然発祥でできるの？あ、そうなんだ。へえ、それでこうみんなでこう合わせてこう、あ、それで広がっていくんだ。これ結構あれだよね、この曲ってなかなか俺も初めて聞いた時、ももクロに今までなかったねトーンの曲だから、コールとかもなんか大変な、今もうできつつあんの？今まだこれからって感じか。そうだよね、ここ最近だもんね、解禁になったのね。ね、頑張ってまたいいの作ってくださいよ。いつ解禁になったんですかこれ？解禁はね、日曜日のど自慢で、そうかな、 NHK の、行ったんだ、行ったのか、公開録音。山梨でしょ、好きだね、レニ推し。レニ推しが あれですよ、山梨の、はい、どっかの会館で NHK さんののど自慢に出て、はい、そこで生で初披露したんですよ、はい、これもまた川上さんとか、宮本忠之介もすごいよね、はいはい、NHK ののど自慢で、解禁するっていうところがすごいなと思って、普通さ分かんないけど M ステだとかさ、はいはいはい、なんかね、僕らの音楽だとかさ、はいはいはい、なんかちょっとそういうところ行きたくなるよう な, な, るなどこで俺みたいな素人は思うわけよ、はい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 、のど自慢で初披露っつったらかっこいい、すごいでしょ。すごい。ちなみにですよ、うんうん、この、泣いてもいいんだよの1曲目、これは解禁王者のど自慢でやりましたと、うんうんうん、2曲目に堂々平和宣言という曲がありますが、うんうん、これをどこで解禁したかご存知ですか？どこですか？ラジオ日本真夜中のハーリー&レースが解禁したと。こんなことありますか普通。やっぱももクロ変わってますね。バカだね。そうなんです。よりによってこの番組でっていいんですかみたいなね。夜中3時の生放送でしょ。そう、あれ桃花が出た回だ。そうそうそう、その時に会見聞いた。さすが聞いてんだ。 ありがとうございます。もう俺ごめん聞いてないんだけど。いやいやいや、どうだったの桃花？いや、もうすごく緊張されてましたね。あ、そう、はい、緊張してた。やっぱり一人でその喋んなきゃいけないと、うん、しかも生放送で、うん、すごく緊張してましたね。で、その緊張が僕にも移ってきて、うん、僕も緊張しちゃって、いや、なんかもうすごい緊張しました、僕も。珍しいね。桃花がさ、ほら、この間の川上さんが来た時に、桃花がラジオとかやらせてみたいみたいな、ポロッと言ってたじゃないですか、はい、それを受けてちょっとだったのかな、みたいな。まあその前になんですけども、もうまあ言うちゃなんですが、うん、例えばリーダーの方とかは、うん、もうお一人で露出があるじゃないですか、うん、そういう方はもうね、うん、他の方に行っていただいて、うん、そういう考えがひねくれてるんで、僕は売れませんね絶対ね、うん、そうなんですよ、ね、だからやっぱ他になんかこう分かるよ、ね、分かる分かる、うちの番組としてはやっぱりこう、うん、他が行かないとこに行きたいなと思って、うん、じゃあアリアさんにっていうところですね、うん、そうね、で、どんなはずなんですか？途中からね、かなりエンジンがかかってきて、彼女をまたあれでしょ、なんか ところどころプロレス用語を挟んでたんでしょ？まあ、それは全部無視されましたけど、それは無視、それはまあ全スルーでしょ？全スルーされましたけど、ね、あいつの時もそうだったよ、レニーの時もそうだったよね。まあそうですけどね、全部プロレス用語スルーだったもんね。そうですね、まあそれ分かっててあえて仕掛けるんですけども、まあ全部スルーされました。どんな話したの？やっぱね、音楽の話をしたらすごく乗ってきて、そこからアクセルかか、なんか踏んできた感じしましたよね。あ、そう、アクセルベタ踏みになりました。ベタ踏みに、どういう音楽好きって言うけど、どういう音楽が好きなんですかとか、うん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 、どういうその歌い手さんが好きとか、うんうん、どういう歌い方をこうなんか真似したりするんですかとか、うんうん、その辺を聞くとやっぱりもう話がだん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 こう止まんなくなってきて、桃花は来てるね、うん、来てるよ桃花は、ね、桃花はね、桃黒ちゃんという番組で見た料理企画をねスタートしたから、これがねもう楽しみにしててください。もうまたね、あいつがまたもう大活躍ですから、バラエティ的にですよ、
バラエティ的に大活躍して、あ、桃花やっぱいいね、よくなってきてるし、来てますね、あいつ面白い、うん、で、あの真面目だから、うん、その真面目な感じはむちゃくちゃ面白いね。そうですね、なんでそんなお前焦んのみたいな、はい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 、真面目ですよね。なんでそんな食ってくるのみたいな、うん、ものすごい食ってくるんですよ、はい、飯塚聡とはこう回してるの、はいはい、ものすごい食ってくるわけ、だからそういうのとかも逆に面白いね。確かにね、だか一応あの、ね、番組の手としてはタイトルマッチということで、うん、まあ、ベルトをかけてトークしましょうと、うん、で時間切れになったらもう引き分けですよってことになってて、うん、1年何ヶ月前に高木れにさんが来た時は、うん、もうなんだよこれっつって大暴れしたんですね、うんうん、そうやらせじゃねえかよみたいなこと言う、ちょっと待ってくださいあなたプロレス番組でなんてこと言うんですかみたいな。でもやっぱね、あの有吉さんは時間切れ引き分けです、はいわかりました、えらい物分かりいいね君みたいな、全く違うやんね、あいつら2人 ね押されたいの2人ね、はいわかりましたっつって、もう なんと物分かりのいいというね、確かにあいつは物分かりがいいね、ですね、でよくよく考えたらですよ、うん、僕有吉さんと、まあ、お二人、うん、あのほとんど話したことなかったんですよ。あ、そうでした、ないんですよ、もうそういうのも含めてね、お互いちょっと、うん、緊張するっていうのもう本番のもうなんか5分前とかになんかあれですよ、スマホであの、うん、ちょっと清野さんの情報を調べますとか言って、今頃ですかみたいなねそんな感じでしたからね。そう、あんた川上さんもいたの？いらっしゃいました、ね、フルちゃんもいたの？いらっしゃい、ああ フレさんいなかったです、ね、川上さんだけ。それなりに今、なんだっけ、アーカイブみたいなのってあんの？ポッドキャストにまた聞けますので、ポッドキャストで、はい、ぜひ皆さんお聞きになってください、聞くにはタダですからこれ、ね、そして、今週がブラフマンだっけ？あ、ブラフマンです、来週がブラフマン、ね、はい、すごいね、幅広くね、昨日は誰だったの？昨日はね、春日太一さんというね、時代劇研究家の方あのさ、真夜中のハーリー&レースのさ、はい、キャスティングって誰がやってんの？これはね、NWA 総会がジム・クロケットとかいるわけ？ジム・クロケット、ボブ・ガイゲル、だらねえな、はい、サム・マソニック、いろんな方がですね、いてサム・マソニックまだ生きてたんで、サム・マソニックもう死んでるかもしれないです、死んでるよね、そうなの、はい、すごいよね、キャスティングのさ、幅広さがさ、そうですね、もうびっくりする、結構だから、まあ、桃色クローバー Z もさ、はいはい、もうまあ、大物っちゃすごい大物だけどさ、結構大物も来てますもんね、佐々木敦則さんをはじめそういう振りじゃないから、ね、しかも結構早く読んでますからねあ、ま、俺ね、はい、佐々木さんをそうね、まだこのクロスロードが注目する前に、うんうん、我々はもう読んでますから、もう何年前、もう結構4年前です、4年前だ、はい、そうだ、まだ K-1 とかやってる頃だよね、やってる頃 で、ね、その前にでも川上さん読んでんだもんね、いや佐々木さんが先です。あ、俺のが先なんだ。先で。その後2ヶ月後ぐらいに川上さん。あ、そうなんだ、でもいいキャスティングだよね、今考えるとね。そう。ももクロに。だからこう先見の明があるというか。はい。だからキャスティングすごいなと思って。いやもうだからね、ももクロさんもまあこんな夜中に来てくれるというか、普通来てくれないですよ。普通来ないよ。夜中3時ね。行かないですよ。しかも翌日がすごく早くて。あ、本当？所さんの番組の収録があって、うん、まあ、朝早いのに関わらず、うん、来てくださいまして、あ、そうですか、まあ、有吉さんはまだいいんですよ、若いから、うん、元気だから、うん、川上さんはね、若くもないじゃないですかいや、あの人でも一番パワフルだよね、でも、大変だと思いますよ、でも、あの人はすごいよね、うん、なんであんな体力あんのかなと思って、もう本当驚かされますけどね、いやぜひぜひちょっとポッドキャスト聞いてみますわ、ぜひぜひ、ね、はい、はい、有安桃花さんね、3月25日に、まあ、まさかまさかの裏でももクロちゃんやってたっていう ね、そうですよ、はい、やっとももクロちゃん枠が2時21分に変わって裏かぶんなくなったんですね、そうなんですよ、ね、一歩遅かったね、そうなんですよ、よりによってそのね裏かぶり、もう一周待てよって感じなんですけど、裏かぶりね、裏かぶりね、川上さんも全く気にしないってところがすごいよね、すごいですね本当僕の方がドキドキしちゃってまあそこはもう川上さんらしい、らしい、うん、トンパチな感じでね、トンパチな感じで、ほんとトンパチだよね、あの人ね、トンパチな感じでいいと思います、橋本慎也並のトンパチっぷりだよね、川上明ってね、そうですね、すごいよね、いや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 、もうそんなことがねありましたけども、ね、まあでもももクロちゃんもあの時間移動してから非常にあの視聴率がいいというような噂、いやまあそうですね、今週はあんま良くなかったんだけど今週はあんま良くなかった、でもね、はい、ちょっと頑張って数字上げていきたいですけどね、うん、まあ、まあ、DVD も発売になったという、そうなんですよ、なんだっけ、飛び出す5色のコンバット、うん、そうですね、
あれ買ったじゃんと。買った、あれちょっと反応が、まあちょっと高いからね。ね、でもね、むちゃくちゃ重い。見た特定映像、何が一番面白かった？何、アーリンの部屋、何アーリンの部屋面白かった？アーリンの部屋も抜群だからね、うん、竹山さんが、はいはい、アーリンの部屋っていう、アーリンが MC をする、あ、徹子の部屋ね、徹子の部屋的なアーリンの部屋にカンニング竹山が来て、うんうん、もう最高のプロレスをしてしましたよ。これはもうぜひご覧あれ。これ特典映像に入ってる。特典映像、はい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 。まあそれ以外にもいろいろ特典映像も面白いですしね、うん、まあ非常に懐かしい映像もたくさん含まれてて、1巻2枚組 DVD がね、はいはい、これが5巻出てますんで、はい、それぞれなかなかのボリュームでございます。なかなか全部見続けて26時間ぐらいになるらしいですよ。うわー、はいはい、すごい。まあでもそれだけの素材がね、うん、あるってことで、それだけたくさんのミニ DV がですね、うん、フィルムデザインワークスの倉庫にあるってことですね。本当ですよ。すごいよ、うちも、ね、もうももクロちゃんだらけですから、ね、ああ映像はあ グッズもあるしね、はい、この間倉庫ちょっとうち引っ越そうと思ってさ、そんな話どうでもいいんだけどあの会社ね、ちょっと倉庫漁ってたら、なんか黒いね、あのマスクがいっぱい出てきたね。黒いマスクが覆面、あのショッカーみたいな、はいはい、あのブルーデビルみたいな、よくわかんないけど、出てきてさ、なんだと思ったら、これエビチューちゃんが中野サンプラザで、はい、あのあ、ありましたね、かぶってたマスクが全部出てきたよ。そういうのとかうちいっぱいあるんだ。だから皆さんとってたまんないおもちゃ箱だと思いますけど、結構そういうのあるんですよね。はい、はい、え、事務所引っ越すんですか？事務所で引っ越そうと思って、そんな話どうでもいいじゃん。どうでもいいですよ。人増えちゃって、うちも。いいよ、もうちょっと儲かって。いや、儲かってないのよ。ないのよ。だからもうどんどんね、なんか、人も増えるし、物も増えるし、ももクロちゃんのグッズとかがすごいのよ。高木レニの、なんかこういう、あの、なんだっけ、あの高木レニがあの小顔にするっていうので、はい、こう顔面なんかデスマスクみたいな、はいはいはい、高木レニのデスマスクだけでうちに3つあるからね。なんだそれっていう。そんなんだったんですけどね、はいはいはい、まあまあどうしてもね、まあまあまあ、はい、まあ、楽しくやらせていただいてますけども、はい、きょうさん、はい、ちょっと今日なんか、はいはい、もう小1時間になりますけど、早いですね。なんか持ってきてくれたんですよ。そうなんですよ。今日はね、うん、あのかなりディープな方向に行くということで、うんうん、プロレスのちょっと音源を持ってきました、うん、何これ。ビデオではなくて音源 でただ普通に、うん、まあ、僕もプロレスの音源いっぱい集めてますが、うんうん、この曲がいいんですよとか、このテーマ曲がどうですかっていうのも面白くないので、うんうん、プライドは許さないよね。そうですね、もうね、日本有数のコレクターだからね。はい、いやいや、まあまあまあ、まあ、僕よりいっぱいお持ちの方もいらっしゃいますが、うん、今日はですね、うん、プロレスの CD とかレコードっていうのはなぜかあのセリフっていうのが結構あるんですよね。そうなの。はい、つまりそのただ喋ってるだけ、レスラーが喋ってるものを音源化したものっていうのが結構あるんですよ、はい、で、まあ、いかにそれがまあくだらないかという、はい、聞いてた。くだらないって言っちゃいましたけど、はい、おいおい、なぜこれを音源化するのかなっていうようなものがいろいろありますので、今日はそういうものをですね、まとめて持ってきました。だから音楽は一つもありません。全部レスラーのセリフです。俺がね、当初この番組で やりたかったのはこれなんだよ。これですか。これなんだよ。歌を一切かけずに、はい、もうこういう変な CD ばっかかける番組したかったんだよ、はい、で今日はちょっと本来のやりたかったものが、はい、いいですね。いいですね。何それで。でまずですね、初めに聞いてもらおうと思うのは、かけてほしいな、どんどん。ね、ハスキーですね。やっぱ喉潰すんだ。潰すんですよ。だいたいこうハスキーの方っていうのがこう、うん、いっぱいいるんですけど、プロレス界には、うん、まあ、天竜さん、うん、あとは金本浩二さん、エル侍さん、佐藤浩平さん。誰？佐藤浩平。佐藤浩平。はい。あのゼロワンのね、はい。あれも侍です。佐藤さんも何言ってか分かんないよね。ですよね。あと本間智明さんという方もね。かなりハスキーですね。本間選手も何言ってか分かんない。あ、これ全部集めてなんかバラエティ企画できないかな。やっぱ膨らましますね。いいですね。いや、本間さん本当何言ってるか分かんない。金本浩二、あと誰だっけ、今言ってた。エル侍。エル侍、ま、松田、はい、治む、はい。何言ってるか分かんないよね。で天竜さんと、はい。これいいな、これ出てくれるかな、みんな。どうだろう。バカにすんなって怒られちゃうかな。天竜さんはでもいいんじゃないですか、ね、大丈夫。
何言ってるかを、はい、それをももクロがやってるってのどうですか。あ、いいですね、回答者。回答者ね。でそれ僕早押しで僕じゃあ司会させてください。いや、で、第1問とか言いながら、第1問とか言いながら、はい、さて次は何て言うでしょうみたいな ね、ね、天竜さんとかが今みたいなこと言うんでしょ、難しいこと、難しいこととかあるいはこう人の名前を読み上げてもらうとか石川隆とかね、アシュラハラとかね、それはもう北原浩二、ももクロがもうアシュラハラ知らないからね、知らないから、それをこうなんとね、それでは正解だと思うものをフリップにおかけくださいどうぞっつってやりたいですね。いいね、それ見たい、それ、あ、見たいぜひちょっとでも見て、お、拍手が起こった、いいですね、ぜひぜひやろう。じゃあプロレスラー今なんて言ったのクイズ、はいはい、ももクロちゃんで、はい、ちょっと機会比較しましょう。俺ね、ほんと本間選手は何言ってるか分かんない。本間、天竜、やっぱこれちょっと両巨頭だな、あと松田、そうですね、あと佐藤光平さんもなかなか、佐藤光平、なかなかですよ、佐藤光平さん、わかんないね、そこら辺呼んで近々ちょっと企画を、はい、ぜひぜひ立てましょう、なるほど、顔もいいですね。ちなみに素晴らしい、本当ご無理言いましたけど、いやいやいや、宮本潤之介が来ませんから、はい、もうあと4分ぐらいで番組終わっちゃうわけですけど、終わりますね、ちょっとね質問がねいくつか来てるので、はい、あの、できる限りお答えしないとちょっと怒られちゃうので、はい、お願いします。ちょっとツイートでね、宮本さんまだ見たいだね、豆吉さん、うん、まだです、はい、それからてか多分来ないですね、来れないですね、うん、あとは、特製つけ麺さん、鈴木みのると大仁田敦の初遭遇についてどう思われますか。ちょっと知らないんだけど、そうなの。あ、今日ですよ、ちょうど今日やってるんですよ、うん、どういうこと。今代々木第二試合を、え、1対1のシングルタッグマッチで、タッグマッチで、ですね、確か鈴木みのるさんが、うん、高藤力さんとタッグを組んで、うん、大仁田敦、矢口一郎組だったかな、うん、確か、あ、高藤力さんのデビュー戦、今日デビュー戦ですよ。あ、そうなんだ、僕の友達も言ってます。あ、本当ですか、はい、そっちの方が興味ありますね、どっちかというと高藤力のデビュー戦の方、そうですね、見え方として、はい、あ、そうなんだ、ちょっと結果が気になるところですけど、ですね、まあ、どうですか、もうそろそろ、あ、もう終わってるかな、あ、そうですか、はい、石川敦さん、国立の DJ がレニーハートさんじゃなかった理由を教えてください。はい、スケジュールがなかったですね、合わなかった、合わなかったですね、はい、あとは竹山ロックンロールの公開収録&ライブイベントはライブの他のパートとかありますか。竹山さんがちょっと面白いことをやるということを考えていますね。はい、で、いろいろ今後、まあ、竹山ロックンロールでライブをいろいろやっていきたいなというふうに思っているので、うん、目が離せないですよっていうことだけ言っておきます。イベントやるんですか。はい、4月じゃない、4月の29日に、はい、チェルシーホテルという名門のライブハウスですけれども、ね、はい、そこでですね、ライブを行います。水中それは苦しい、それからバックドロップシンデレラ、はあ、クリトリックリス、はいはい、それから、快速東京、はいはい、うん、この4バンドに竹山、ええ、カニング竹山さんと藤岡みなみ中村愛が加わって、うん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 、ちょっとかなり弾けたライブをやりたいというふうに思ってます、はい、プロデュースがキング宮本、演出が私、はいはい、ということで、まあ、ちっちゃい箱なんですけども、まだチケット手に入るみたいなんで、もし興味持つ方は持たれる方はぜひ来てほしいなということがあります。ウニアオさん、中村選手と桜庭選手のタッグについてどういう印象がありますか。ごめんなさい、僕分かんない。これ5月3日、うん、福岡大会で2人が初めてタッグを組んで、うん、グレイシーと対戦することになりました、うん、グレイシー、はい、はい、グレイシーまだいたんだ。いますね。そう、契約したからかな、多分残ってるんですね。残ってんだ、はい、正直言うけどグレイシーはいいよ。あ、もう 俺はファンだから言うけど、はいはい、グレイシーはいいよ。うん、うん、黙るね、また、ね、これはファンとして言うけど、はいはいはい、グレイシーはと思いますけ ど、グレイシーと桜庭さんと中村さんがやるんだ。なので、まあ、中村桜庭組対、うん、なんだ、ダニエル・グレイシー、オーレス・グレイシーって、うん、まあ、どうなんですか、グレイシーはプロレスにこう順応してきたんですか。はい、黙りました。はい、はい、頑張ってほしいですけどね。まあ本当に なかなかやっぱプロレスと総合格闘技はルールが違いますから、はい、大変だと思いますけどもね、はい、さあ、あとはですね、緑のむ紫あられさん、ももクロ格闘技には関係ない質問なんですが、お二人はお酒は飲まないのですか。
ツイッターでもなかなか見ないので気になりました。お酒です。飲みますよね。時々一緒に飲みますよね、でもそんな僕は強くないんですよ。ああ、まあでも初め本当1杯2杯は、ね、そうですね、ビール1杯2杯ぐらいでいい感じですね。木野さんは僕結構飲む。いやいや、そんな飲まないですけど、うん、まあまあ、あの一応冷蔵庫、家帰ったら冷蔵庫で毎日缶ビールは1本は飲む。ああ、でもなんか同じような感じだな、そんな程度ですね。高橋オーサム Z さん、高橋オーサム Z さん、質問、佐々木さん、太宰府同行していましたが、何の下見ですか、何かの下見ですか、何か、なんか企んでいるのかな、楽しみです。はい、太宰府天満宮は、元弘監督と一緒にいろいろ見て回りました。何か企んでいるのかな、うん、企んではいます。はい、今現在。企んではいます。はい、ただ、何で同行っていうのはまだ言えません。はい、大正パープルさん、国立のような舞台でステージ演出と映像演出を同時に行うことの難しさとメリットを教えてください。まあ、まあ難しいは難しいで、まあちょっともうお時間もないんであれなんですけども、まあ多分あんまやんないと思いますね、うん、この両立は、うん、あんま やる人がいないと思いますね、うん、なかなかやっぱ難しいし、あとは信頼関係がないと、舞台側と中継側と信頼関係がないといけないので、はいはいはい、なかなかそこは大変だと思いますね、うん、メリットはいっぱいあります。メリットはやっぱりいっぱいありますね。あのなんだっけ、僕がやったクロスロードでも答えてはいますけど、はいはいはい、まあ、そこら辺見ていただければなと思います。あ、もう時間ですね、もうそろそろ終わります。はい、よくわかんない。昨日のももクロちゃんで足用の字固めをしているあかりんが少し映りましたが、今日のあかりんの NHK 朝ドラ出演の情報を知ったのでしょうかと、知ってたのでしょうかと。全く知りません。なんか あかりさんが朝ドラのなんか出演が決まったということで、なんかファンの方がさっきツイートで教えてくれました。はいはい、いや、早見あかりちゃんが朝ドラですよ。うん、すごいですね。すごい。あかりちゃん頑張ってほしい、うん。ね、ちょっと全然しばらく会ってないんだけども、ぜひですね。あの頑張って、また今度はね、この後は主役の座も射止めてもらってね、ももクロとの約束はぜひ果たしてほしいなというふうに思ってます、はい。さあ、お時間の関係であと1個ぐらいですかね、銀座ボディスラに、七手柔道記の著者松田俊彦さんをゲストで呼んでほしいと。メレモエさん、はい、ぜひ来ていただきたいですけどね、僕も大尊敬する方なんで、ぜひ来ていただきたいかなと、思っています、まあ、そんな感じかな、はい、お最後、クニボンさん、お二人のプロレスのベストバウトはどの試合ですか。僕は横浜アリーナの北斗対神取忍ですと。あ、1回目ですね、はい、木野さん、僕ですか、うん、僕は1988年8月8日の横浜文化体育館で行われましたアントニオ猪木対藤波辰爾の一戦ですね。はあ、はい、どういう試合だったの。60分フルタイムドローですね。猪木負けたら引退かと言われた試合なんですけども、猪木は負けなかった、引退しなかったと。はあ、試合が終わった後2人は抱き合って泣きましたと。ああ、そうなんだ、そんな試合があったんだ。そうなんです、この試合のために古舘伊知郎さんがですね1年4ヶ月ぶりに放送席に戻ってきて実況したという、ね、はいはいはい、もうなんか15歳の時に見た僕は本当なんか打ち抜かれた思いがありましたね。あ、っていう、なるほど、ね、僕はね、はい、やっぱりこと、よく言われてることかもしれないですけど、やっぱりオープンタッグですわ。ああ、77年。はい。はい、ザ・ファンクス対ブッチャ・シークですね。はい、ああ、蔵前。蔵前。12月15日。12月15日ですか。はい、ブッチャーのフォークが、テリーの左腕に、刺さって、うん、もう、大ショックを受けまして。で、やっぱりでも、あの時に、プロレスってすごいなって思って、そこからですもんね、プロレスに入ってたの。あ、そこでやっぱ一番初めて印象を受けたのがその試合なんで。あ、佐々木さんの年代は大体あれですよね、うんうん、ほとんどあれじゃないの、あれから入るんじゃないの。まあね、例えばタイガーマスクとダイナマイトキッドのね、はい、デビュー戦とかね、言う人もいるけども、でもやっぱ僕はあの印象が強くて、やっぱあそこから全日本プロレスにハマったし。なるほどね、うん、今考えれば本当によくあんな光景を地上波で流してた、流したね、ね、人の腕をフォークで刺すっていう、血みどろにするっていうね、まあまあコンプライアンスがまだね、はい、まあね、そういう緩い時だったのか、はい、まあ、コンプライアンスなんて言葉なかったですけどね、ないない、ね、ないないないですよ。さあ、ということで長い間2人っきりで今日は結局、はい、お送りしていまして、もう4分オーバーしてますけども、はい、楽しかったですね。いやいや、いいんじゃないでしょうか。たまにね、こういうゆるいグダグダの、はい、感じですけど、ディープなところですね、今日は。今日はディープでしたね、はい、はい。で、まあ、今後のラインナップとしてはですね、ももクロ関係者でいうと佐藤守道であるとか、はい、今日来れなかったけど宮本潤之介であるとか、
よく話題に出ます高橋名人とか、はい、ぜひぜひ、はい、そこら辺も読んで、はい、まあ、ももクロちゃんの裏話をね、はい、いろいろ聞いて、エビチューちゃんの武道館のライブなんかも高橋名人やってるから、なんかそこら辺のちょっと裏話も聞いね、うん、聞いたりとか呼びたいし、はい、あとはあのさっき言った高木三四郎さんと、はいはいはい、男色ディーノさんとも仲良くなったんで、あの DDT の選手も来てもらいたいし、はいはい、あとあの女子プロも最近ちょっと興味があって、あの風花さんとか、はいはい、そこら辺を、はい、前来ていただいた重田さんにお願いして、はいはい、女子プロレスもの方も来てもらいたいななんていろいろ思ってますから、ちょっとね週1でなかなかできなくなってるのは正直あるんだけど、ファンの皆さん申し訳ない、うん、でも月に1回は必ず何としてもやるんで、月2回やる時もあるしね、これはちょっとご迷惑かけますけども、そのうちうちアナウンスしてきますんで、はい、よろしくお願いします。ということで本日は以上、はい、こんな感じですかね。そうですね、はい、じゃあボディスランボーイズ、お相手は私ももとねじとおのじの鈴木康則と清野茂樹でした。はい、またじゃあお会いしましょう。さよなら。